今回のランクル70整備録はステアリング操作で発生していた異音の修理です。原因はシャフト内部のグリス切れによるものと思われ、他の整備作業と並行しながら分解の上充填を行いました。ステアリングシャフトのギアボックス側リンクジョイントを外します。プロテクタカバーをずらした後、タイヤハウスの隙間からアクセスします。作業の場所を運転席に変えてステアリングコラム本体の取り外しにかかります。ステアリングホイールはコラム本体のアッシー脱着時に手で掴みながら支える必要があるので、ついたままで進めます。ハーネスのコネクタを切り離す前に安全のためバッテリーのマイナス端子のケーブルも取り外します。ターンシグナルとイグニッションスイッチへのコネクタにアクセスしやすいようダクトを友締めで固定している給油口の開閉レバーを外しています。主ハーネスから各スイッチにつながる合計3箇所のコネクターを切り離します。アッシーのコラムホールカバーを固定しているナット4箇所を外れる手前まで緩めます。続いてコラムのブラケットを固定している左右のナット2箇所も緩めます。一度にナットを外すと重量でコラムが不安定になるので、取り外しは様子を見ながら少しずつ行いました。運転席のステアリングホイールを掴んで手前に引きながらパワステギアボックス側のシャフトのジョイントを抜きます。シャフトの上部を通っているオルタネーターのハーネスおよび不圧配管のホースを切り離します。運転席側のジョイントは固着の影響からかシャフトを引っ張っても抜けそうになかったので、今回はこのまま作業することにしました。先端部をシャフトの本体から抜いて取り外します。プロテクタカバーのサポートブラケットを外す際、ボルトに固着の抵抗を感じたので、フレームの横穴からネジ部に向けて潤滑剤を吹いています。
ボルトは幸い折れることなく外せました。フレーム上面の部品を取り去ったところで錆落としを行いました。装着されているブレーキ配管の遮熱板やシャフトの本体についても並行して錆落としの上、合成処理と再塗装を施しました。シャフト本体の内周や先端部のスプラインに残っていた古いグリスを拭き取って清掃しています。プロテクタやダストカバー類は安価な部品だったので新調しました。分解する機会が少ない部分なので、スプラインの溝にはハブベアリングでも使用した高級グリスを塗ります。なお、今回のグリス切れによる異音の可能性については SNS のフォロワー様お二方より分解の手順も含めてアドバイスを頂戴しました。当初はジョイント部の摩耗を疑い、シャフト丸ごとの交換を想定していたところ、余分な出費をせずに済ませられたことにこの場を借りて感謝申し上げます。組み付けの準備が整い、分解時と逆の手順で部品類を戻していきます。今回外れなかった運転席側ジョイントのヘキサゴンボルトを取り付けます。コラム本体を遊びのある状態でナットを仮締めしています。ジョイント先端部をマーキングした位置に合わせてギアボックスのウォームシャフトにはめ込みます。ジョイントが単面まではまっていないとウォームシャフトの逃げ部分にボルトが通らずネジ山をかじるので注意します。コラム本体の取り付けにはナットの脱着と調整の繰り返しを要しましたが、なんとか終えることができました。ここの作業はできれば2人で行うことをお勧めします。
エンジンルームの機器、配管などを戻した後、運転席のダクトやハーネスコネクタ、コラムカバーを復元すれば一連の作業は完了となります。整備後、すでに約 2000km を走行しましたが、現在まで異音は出ておらず、症状は完治したようです。今回もご視聴ありがとうございました。